お経は理屈のないパワーが込められております。皆さんこんにちは、かんちゃん住職です。今日は読経動画をお届けしたいと思っております。これまでも方便本第2、如来寿量本第16、如来人力本第21、観世音菩薩不問本第25とですね、それぞれに配信してまいりましたけれども、今日はその4本をですね通して唱えていきたいと思っております。どうかこの読経をですねご一緒にお唱えになっていただくもよし、耳でですねこの読経を聞いていただいて、そしてこの体にお経を染み込ませ、今日の一日が皆様にとって心穏やかな一日になりますことを祈りながら、心を込めて唱えてまいりたいと思います。それでは最後までご視聴のほどよろしくお願いいたします。Oh, sorry.
ご一財にご締めのせこもが
焼き伊勢美不祥期限者リボン美天の一財に言滅異常限が語に諸教師心法一なき語よきなお秋の地が上地市上よどいよど水曜書家の伊勢市寺を毎日させねいが漁師上時に未上の初期上寺微心妙法蓮華経如来人力を第二十一章未期聖者寺を大臣寺家市上高原未了人力で祖師門伝心母未思考異議仏の写言史経事書仏行外書義丹寺師書指紋日報語記事回路記指導異物物の語の字勢行語小密外観義言未了人力時類税評語三味寺寺社法味了語地異語異の人礼認識時未変未不義如実法国旗家独現在の自勢教者族意見が薬権打法律儀式書院人者意見が今日教化書坊さんの自勢教者両が義憤人滅の打法律一切開館義実法現在仏廟過去未来薬権薬器料薬料と館義書仏座の上昇時異様法の自勢教者不器薬器と時期の自勢教者を処方し妙事義言人よ説明義人よ不要吉一切無償言法如来滅語地無所説教因縁義次第次義如日説如日学校妙の上昇異妙死人妙世間能滅死上安居未了菩薩一挙十一条世界一社門式の義理をが滅の五時時死去聖人の仏の月上目上義妙法蓮華経完全御菩薩門本第二次五世尊妙僧義過言自問微微死が因縁妙意完全御義即義妙僧尊解脱未尽に如超観音如禅の諸法諸義聖人如外
い役を意識したせんのきびち落ちない症状が愛の略説も妙義献身信念息がのめしょ息消し子がいすいらきらいが去年美観の力が去年上地脇表裏誤解裏誤書記な年美観の力ハロウィの持つ脇在しみびいにしょすいだ年美観の力の日後記事おきいあきにんじきならこんごせんねんびかんのんじきのそいちもわきちおんどきのかきしとかがいねんびかんのんじきげんそきじしんわきそなんぎりんよよきじじねんびがんのんりきとじんだんだんねわきじきんがさしずきいちかいねんびがんのんりきしょきねんどきげだっしそしょどきやきしょよきがいしんじゃねんびかんのんじきげんじゃきおほんじんわきぎあきらせどきりしょきとねんびかんのんじきじしぴかんあいやきやきじいにょりげそかいねんびかんのんじきしそみへんぼかんじゃぎふかつけどきえんがねねんびかんのんじきじしょじえこうんらいきせれんおばきじだいねんびかんのんりきおじのきしょさんしじょういこんやきみりょきいしんかんのんみょちりきごきせけんきぎすきじんじりきごしちほべんじっぽしょごきのみせぴげししじしょわきしじごきつきしょしょろびょしきいぜしりょうめしんかんしょうじょうかんごだいちえかんひかんいじかんじょうかんじょうせんおみきしょうじょうこえにちやしょうわんのびきさいひかいみょうしょうせけいたいかいらいしん奇妙大運時間老法異滅情煩の縁長所教官所微人人知念美観能力主音失態三妙音関税音本の会長音書異世間音税故事情年年年末将棋関税音上昇期の仕上げの異彩語九一歳期の記事現地市場記事会無料税交渉来二
はい、皆様どうもご苦労様でございました。最後までご一緒にお唱えしていただきました方、あるいは耳で聞きながら心で感じていただいた方、最後までありがとうございました。心を込めて唱えさせていただきました。心に悩みを抱えてらっしゃる方、いろんな思いを持ってらっしゃる方、いろいろおられると思います。どうかこの動画を見ていただきまして、心を安く、そして今日一日が心豊かなあなたの一日になりますことを心よりお祈り申し上げております。またどうかこの動画を繰り返し見ていただくことによって、心がますますとすっきりとなってくると思います。お経はもう理屈のないパワーが込められております。そのパワーをですね、感じていただいて、そして何かわからないけど心がすっきりしたな、晴れたなというようなね、いう気持ちになっていただいてたならばですね、それがまさにお経のパワー、お経の功徳だというふうに思っております。どうか今日一日があなたにとって素敵な一日でありますように、心よりお祈り申し上げまして、今日の動画を終わりとさせていただきたいと思います。また他の動画でお会いいたしましょう。かんちゃん住職でした。